こんばんは。こんばんは。いい声出してスイートハートレディオのお時間です。まずは、はい、乾杯からしましょうか。そうですね、乾杯から始まる。この近くでやろうかな、うん、普通にここだけでいい予定な。乾杯。皆さんも乾杯です。あ、今回第2回、はい、スイートハートラジオのお時間です。はい、まず最初に、はい、前軽く話してたんですけど、はい、その僕が黒ラベルよく飲むってことで、黒ラベルちょっと冗談半分で黒ラベル送ってもらえたら紹介するみたいな、うんうんうん、嬉しいですみたいなの言ってたら、うん、なんとなんと本当に送ってもらえたんですよ。しかもコーラまで。僕の黒ラベルとシュートのコーラと、しかもこれ、うん、陶器ですね。こちらまで送っていただいてありがとうございます。ありがとうございます。軽くそのショップさんを紹介したいと思います。はい、その送っていただいたのがこちらの、ちょっと遠いかな、ムーンバーズヴィンテージさん。ヴィンテージショップの方が送ってくれてるな。そうそうそう、あの実は一回前の VCM、うんうん、その VCM で俺たちのブースも来てくれたことがある人で。あ、そうなんや。そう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 。でシュートが話したって言ってたんか。うん、俺が話して、うん、そしたら今回送りましたよって DM 送ってくれて、うんうん、ほんまですか。でそのこの贈り物と、うん、プラスこのこムーンバーズヴィンテージさんがやってる、そうそうそう、専門でやってる、専門でやってるファットラバーっていう陶器、そうやな、陶器やな、あの花瓶、うんうん、そのドイツの西ドイツ機の花瓶らしくて、めっちゃかっこいいよな。なめっちゃかっこいいよな。バリンとかなったらどうしようちょっと怖いわ。ヴィンテージになるんかな、これも。なんか俺個人的にちょっと調べてみたんやけど、うん、これがシューリッヒ社っていう、うん、そのムーン、あ、間違えた、ムーンバーズヴィンテージさんじゃないファットラバの中でも結構大きい会社、うんうん、結構定番というか、うん、まあ、デニムで言ったらリーバイス的な立ち位置の会社かな、うんうん、の60年代から70年代ぐらいに製造されてたローラっていうモデルらしくて、この真ん中の赤い色のラインが特徴みたいなのを調べたら出てきて、うんうんうん、かっこいいよな、めっちゃ。そうそうそう、なんかナバホとかとめっちゃ相性良さそう。相性良さそうよな、うん、陶器とか探してる方いたら、うん、他もヴィンテージの服とかもやってたよな。やってたやってた、あのそれこそグリッドのニュースペーパーがあったよな、オンラインに見せてもらったら、うんうんうん、P44 とか、ね、P44 とかな。店自体はないんかな。なんか聞いたらそのオンラインメインと、うんうん、あと東京の方の方で、うん、東京のそういうイベント、飲みの市とか、うん、フリマ的なイベントに出てはる。あ、そういうこと。そう、なんか今月末もあの FJ さんと一緒に出店するみたいって。あ、そうなの、うん、実は初出し情報の連にもおもろいな、びっくりした。そうそうそう、じゃあ FJ さん仲いいん。仲いいらしい。あ、そうなんや。うん、FJ さんには特に何も聞いてないんやけど。そうなんです、ね、うん、らしいです。じゃあこのムーンバーズヴィンテージさんの、うん、そのインスタは概要欄にお貼りしておきます。はい、一番上に貼っときます。見てみてください。見てみてください。こんな感じでなんかビールとかコーラ送ってくれたら、うん、送ってもらえたら紹介するっていうのを新たにな導入してそう、新たに導入したから、第3回今度はどこからな、来るか来ないのかから。来たら嬉しいですね。来たら嬉しいな。来たら嬉しいよな、普通に嬉しいよな。普通に嬉しい。なんかある日さ、うん、事務所の前にキュッて来たらさ、うん、これが置いてあってさ、置き配になってて。置き配やったんや。そう、置き配やってん、うんうん、でちょうどその俺もレンも大阪に旅行行ってたタイミングだったから。そうやんな、うん、多分1日2日外にこう置いてあったんやけど、嬉しいよな。フラッと来た時にあったから、おっ、送ってくれてると思って、なめっちゃ嬉しかったな。普通に嬉しいよな。なあ、好きやしな、コーラもビールもな。じゃあ今回の紹介は以上ということで、はい、以上ということで、次が何するんだっけ、服装紹介を軽くしたいと思います。そ う, そ, う そ, うそうです。僕はいつものフィフティーズのベースボールキャップと、はい、あと両分のビンスですね。と、
喋っていい？いいよ。改めてさ、うん、そのスウェット見たんやけどさ、うん、ばっかでかくない？これさ、XXL ぐらいあるよ。あるあるでかいよな、うん、なんか自分でもアメリカでこういろいろスウェットとか買い付けてさ、こうやって広げて見てるんやけど、レンのやつをこうバッて広げたらばっかでかかった。でかいよな、うん、こんなんないで、ほんまに集めてますね、うん、あとはピンチェックのワークパンツと、うん、フォーティースのミリタリーのめちゃくちゃパンツちゃうわなんシューズ、シューズです、はい、英語でね。今日めちゃくちゃヴィンテージやな。そうかな、そうかな、なんやめちゃくちゃヴィンテージやろ多分。俺割といつもヴィンテージやん。あ、まあ、そうやな、うん、いつも通りやった最近。けどヴィンスエをさ、うん、その事務所の奥にしまっててさ、家に持って帰ってないからさ、ずーっと積んであんもんな。そう、端っこに。だから家にさ、うん、パタゴニアのフリースか、うん、リバースの、うん、リバースぐらいしかないね。寝巻きにしては贅沢やな、今のご時世。だけど寝巻きにしてるわけじゃないで、たまたまそれだけ家置いたままやったみたいな。ビンスエ来たいな、そろそろ持って帰ろうかな。そうやな、ビンスエがいい時期になってきたからな、もう、うん。じゃあ今日はレンはそんなヴィンテージスタイルでお送りするということで。そうです。今日ボロボロやで、サイズでかいけどかっこいいけどな。あ、その破れた穴からタトゥーが覗いてんのもええな。なあ、いいよな。うん、あえてこっちに穴を持ってくんね。あ、なるほどな。両方なんかほんまに表か裏か分かれへんねんな。ああ、触っちゃった。あれでブルッとなってるだけ慣れてないな、ピンマイクに、うん、こんな感じです。はい。で、今日のシュートは、キャップが、まあ、今度動画でも上がるんですけど、うんうん、あの阿蘇のフラワークッティーズさんで、そのフリマの、あん時買ったやつなんや。そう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 。フリマのイベントがあって、その時に、うん、ロングビルです。ロングジェットキャップ。あ、そうなんだ。ちょっと長くないつか。この、そうやね。若干長い気がする。ロングビルみたいなさ、4パネルの、うん。ロングビルっぽい。ちゃんとジェットキャップはさ、ここに1パネルあるくない？ここか、確かに、うん、イメージ的にロングビルなんかな。ロングビルだと思う。ええな、ここもレザーで USA 製で、うんうん、ちょっと価値が増した。めっちゃ安かった、これ。そうなんや、うん、コットンとレザー。コットンとレザーやな、うん、レザーで。あ、ここ俺言ってんの、こっちの。あ、こっちか、こっちフェイクレザーちゃうかな。うん、うん、そうやな、うん。と上がバナリパの80年代のサファリラインの。あ、それももしかして、これも最近 FG さんのイベントで、 FG さんのイベントでフラワーグッディーズ、フラワーグッディーズのイベントで買ったやつですね。これもなんかあの毛足なんか長くて、うん、なんか面白いな。そう、ネップ入ってるなあ、うん、紫とかグレーとかが入ってて面白い。にダブル X ですね。それいつ買ったやつ？これは2年ぐらい前だった。あ、そっか。来てすぐぐらい。エムイがオープンの時に買ったやつか。そう、買ったやつ。エムイっていうのは熊本のショップですね。うん。がオープンの時に行って買ったやんか。そう、その時に。しかもさ、これさ、うん、金ないくせに買うって言ってさ、うん、なんかポップアップ中やってさ、うん、ちょっとさ、その時そんな忙しくなかったやん。うんうん、1週間ぐらいやってて、うん。で、知り合いの店オープンするってなって、うん、なんか、交代交代で見に行ってみるみたいな、うん、でシュートから行ったんか。行った。でシュートオープンで、しかも自分金ないくせに取り置きして帰ってきたから、ね、帰ってきた。えぐいよな、ギャップ出てもた。欲しすぎて欲しすぎて。ちょっと安かったしな。安かったな、うん、めちゃくちゃ安く買えたな。15とかやったくない？いや、もっと安かったと思う。多分13万8千とか、うん、そんぐらいやった。やばいよな、うん、金もないのに取り置きしてきたから、うん、もうとりあえず俺のもんにしようと思って、うん、欲張っちゃったな、ちょっと、うん、ほんで俺結局貸したよな。うん、借りたな。懐かしい、懐かしのダブル X やな、うん、思いが詰まってますね。今日気に入ってずっと履いてるよな。うん、最近リペアしたんか。そうそうそう、ずっとリペア待ちやってんか。その綺麗に直してもらえるとことかもさ、うんうん、案外少ないやんか、うんうん、リペアの雰囲気の好みとかもあるし。確かに。で最近その熊本のパシフィカさんっていうところを知ったというか、うん、出してみてすごい良かった。リペアが、あ、じゃあこれも WX も、そう、これ WX でも依頼できるなみたいな、うん、
まあ、一番大事なやつも依頼しちゃおうと思って、吐きたいし、うん、で依頼させてもらって。人生最高額もしかして。買い値で言ったらぐらいよな。あ、うん、ぐらいやな。同じぐらいちゃう。そのスヌーピーのさ、あれとビッグイート。え、スヌーピーってあれいくらしたの？10万ぐらいだったくない？10タックスぐらい。まあほぼ一緒じゃない？これ15万ぐらいだったくない？いや、これは多分10ちょいぐらい。あ、そうなんや。あのビッグイーが14ぐらい。あ、じゃあビッグイーが一番高いんや、今まで、うん、てな感じですね。てな感じですね。何を話してたんやったっけ。あ、そう、服装紹介をしてたんか。あ、そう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 、そういうことやな。まあそんな感じで今回はお送りしていきたいと思います。で、次やろうと思ってたのが質問コーナーか。そうやね。なんか前のラジオで質問くれたら、うん、答えますよ、答えますよ、次の回で答えますよって言ってたら、なんかやること多いな。多いな。なんかフリートークじゃなくてさ、うん、俺ら喋らされてるくない？めっちゃわかるなあ。一旦リラックスするためにタバコでも吸う。あ、タバコ吸おう。うん、めっちゃフリートークしようや。うん、最近なんか大阪、うんうん、怖いな、下置いとこ。そうやな。大阪のセレクトショップの人に教えてもらって、うん、買ってんな、本を。そう、買ってん本を。ハンティングジャケットリサーチもらうな。うん、この赤い本なんですけど、これがなんかそのヴィンテージのリプロみたいなを作ってるブランドって言ってたよな、うんうん、あ、そうなんやって言ってた気がする。のデザイナーの人が私物とかを、そうそうそう、デザインソースで集めたハンティングとか私物のハンティング、これめっちゃ面白いな。なあ、をさっき調べたら64アイテム載ってるらしい。やば、見たことないハンティング多いよな。うんうんうん。ダックスバックのあれとかめっちゃかっこよかったくない？クレイジーパターン。あ、それもかっこよかった。ハンティングでクレイジーパターンとかもあるんやな。うん、けどシュート一回さ、うん、あの赤のベスト見つけたやつ、うん、あれどうなってたんだっけ。背面が赤やったんだっけ。なんか後ろ の, はあのゲームポケットだけ赤やったような気がする。赤やったんか。うわ、これ、あ、そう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 、ダックスバックの赤なんかあれ、めっちゃ可愛いな。うん、これ欲しいやついっぱいあるよな。マジでいっぱい、見たことないやつだらけよな。だらけよな。うん、あ、そう、見たことないつながり言ったらさ、うん、最近そのワークとかも興味持ち出して、うんうん、久しぶりにライトニングのワークのやつを見てたんや、うんうん、あのアーカイブ別冊ライトニングの、うん、ほんでこう見てたら、うん、めちゃくちゃえぐいウォバッシュのさ、うん、カバーオールがあって、うん、それの持ち主見たらグリーフルのミオさんやった。マジで。すげえ。すげえ。最近多いよな。うん、多い。すげえと思って。すげえよな、やっぱすげえもん持ってはるわ。ワークとハンティングはもうめっちゃ詳しい。詳しいよな。ないつも買い付け行った時教えてもらうもんな。教えてもらうよな。この間買ってはったさ、なんか私物にするって言ってたよな。うん、ああ、言ってた。なんかここにジッパーついてる。うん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 、あれは一瞬ハンティングハンティングやっけ。なんかずっと欲しかったハンティングがあったからみたいな。そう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 。多分ハンティングや。めっちゃかっこよかったな。めっちゃかっこよかったよな。なんか分からへん服ばっかしよな。うん、ちょっとコレクションいつか見せてほしい な。やばいやろな。見たいよな。だってライトニングの見たらさ、ミワ、うん、さんのやつ多いよな。めっちゃ多い。アウトドアと、アウトドアがハンティング乗ってるやん、うんうん、とワーク、やばいよな、カバーオールとか乗ってるから、それ見てたらもうサトルミワ、サトルミワ、サトルミワ。すごいよな、うん、グリーフル、ヴィンテージみたいな書いてあって、すげえと思って。俺たち提供できる服ないもんな。ないな。ちょっとそういうの欲しいな。なあ、そういうの狙っていきたいな。なあ、買い付けでもな、そういうの買えたらな、いいよな。嬉しいよな。うん。オンブックみたいな。うん。提供者、SHJ、レンみたいな。レン藤木にしようか。レン藤木。シュートだ。レン、かっこ、SHJ にしよう。あ、いいな、それ。かっこいいな。かっこいいよな。うん。ローマ字で、レン。シュートの S の次の Y は、うん、Y はちゃうわ。シュートの手話、SH じゃなくて SY やんな。 SY やね。これは理由があってやな、一応。その
ローマ字を習い始めた時大体思春期やみんな、うん、中学校とかやから、うん、俺思春期真っ只中で、うん、名前の中に H って入るのがシュートの思春期めっちゃ敏感やんH って入るのがめっちゃ嫌やって今こんなエロいのにそこにめちゃくちゃ敏感やって俺 H っていう言葉自体が恥ずかしかったH イコールセックスみたいな、そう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 、セックスがもう入ってモテるみたいな感じか、名前に。そう、だからめっちゃ嫌やって、うん、そのパソコンとかでアドレスとか、うん、アカウントとか作るときに絶対 SY にしててん、うん、あ、それの名残なんや。そう、それの名残でシュートが Y だ。たまに言われてるような、間違ってるでみたいな、うん、いや、合ってんねん。一応そういうバックグラウンドがあるんですよ。なんでもバックグラウンドってあるもんやな、うん、質問軽く答えていく。そうやな、せっかく質問いただいたんで。最近質問コーナーとかやってないやん。やってないな。前はさ、インスタで質問募集してたやん。うんうんうん、ほんでなんか、何万人記念で、うん、やってたな。結構ライブとかで答えたりしてたけどさ、うん、なんか、コメントがむちゃくちゃくれるようになって、処理しきれへんなって、やめたやん。そうやな。なんで、久しぶりの質問コーナー。質問コーナー。新鮮やな、質問コーナー。じゃあ、俺から行っていい？うん。俺から行くとかはない。読み上げてください。白靴下は何を、まず1問目、はい、白靴下はいつも何履いてますか。おお、これ意外となんか結構俺 DM で聞かれるかも。うん、俺もたまに聞かれる。なんかしかも俺とシューズ大体白靴下よな。白靴下やな、今日ちゃうけど普段は白靴下多いな。一緒のやつしか持ってない。ほんまに。うん、俺なんか普段使い用と、うん、ちょっと気合い入れるときで分けて。あ、おしゃれ用。そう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 。おしゃれ用でオールドホームステイでは使ってたくない。あ、そう、なんで知ってんの知ってるよ、それは一緒に生活してたから。そのレンが言った後に俺それを発表しようと思ってた。先取りされたみたいな。先取りされた。で、僕たちが使ってるのは、うん、オーガニックスレッド。僕たちっていうかレンやな。そっか、俺なんかレンだけやね。シュート持ってなかったっけ。俺は違うやつやね。あ、そっか、あれ何やったっけ。俺が履いてんのはレイルロードソックス。やったっけ。俺レイルロードソックスやで。あ、そうなんや。うん、そのあれやな、アメリカのミリタリーショップとかで売ってるよな、レイルロード。売ってる売ってるな。オーガニックスレッドは3足で3500円とかやったっけかな。4000円、もちょっとしたくない。4000円ぐらいか。なんか1足2000円弱ぐらいした、いい靴下やなのイメージあったんやけど。嘘、もうちょっと安かった。多分3800円とかかな。あ、もう、ね、4000もいけへんような気がした。あ分かれへん。あ、分かれへんな。多分1000何本ぐらいかな、1足、うん、ちょうどいいぐらいやな、うん、1年に1回何足ぐらい、うん、2セットまとめ買いするぐらいやな。で、まあ、毎年交換してるみたいな、うん、俺普段履き用はすぐもうガンガン履いて穴開いちゃうから、うん、もうちょっとコストパフォーマンスを意識してレイルロードソックスやな。あ、確かに。で、結構割とどこでも買えるやん。そのフリックスとかさ、あ、ジャーナルとかでも売ってたりするやんか。で、アメリカ製やし、なんか使いやすいよな。うん、俺も買ったこと何回かある。あんまり。これ履く前結構それと混在が入ってた。あ、そっちさ、きなりっぽくない、ちょっと。うん、きなりっぽいな。それがいいよな。ベージュよな、なんか、うん、なんかオフホワイトじゃないよな。うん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 。オフホワイトって真っ白やな。じゃあオフホワイトはきなりっぽい色。あ、きなりっぽい色。うん。オフホワイトやな。オフホワイトやな。オフホワイト。多分。おそらくです。おそらくですね。うん。ぜひ参考にしてみてください。シューズさんに質問です。はい。この冬したいスタイリングは？この冬したいスタイリング。俺、一昨日ぐらいにふと思ったんやけど。うん。ほんまにふと思ったんやけど、うん、ちょっと今年コート着たいなと思って。あー、いきなりな、うんうんうん、コート俺一着も持ってへんねん。 US ネイビーのさ、シックスティーズのやつ持ってなかった、うん、あれは先輩に貸してなくなった、いつの間にか。あー、そっか、レインコートやろ。そうそうそう、うん、あれ気に入ってたんやけど、そのスーツ、会社員時代スーツの上に着たりとかしてたよ。してたな。どういうコートなの逆に。どう、そのそれこそバーバリーのさ、うん、あのラグランの、うんうん、あれみたいな、トレンチとか、トレンチみたいなやつとかみたいなロングコートを着たいなって思ってた、うん、ちょうどこまめの大輝が、そうやね、ヨーロッパからさ、ね、ヨーロッパから半年ぐらい行ってたよな、うん、から帰ってきたから、うん、めっちゃいい、めっちゃいいタイミングかもしれんな。 ある意味そうやねんな。だからちょっと
大輝さんにお願いしようかなと思って見繕ってもらおうかなと僕に似合うコート、うん、似合それ面白い可愛い方よな確かに値段なんもでもいいから俺に似合うコートちょうだい、うん、一番似合うやつってな、うん、かっこいいよなそれやってみたいな、うんけど代金とか結構いい値段のやつもあるもんな、うんうんうん、50ぐらいまであるんちゃうあなんかそんぐらいのあった気がするそれこそあのレンが前に VCM で買ったさ、うん、手織りのやつやったっけど 40s 手織りのツイードツイードか、うん、持ってこようか あれとかめっちゃかっこよかったあるんちゃう、うんあるよあるわあったこれよな手織りのツイードあそうそうそう俺が持ってる唯一のコートかな、うん、あコートかコートこれしか持ってないよな多分めちゃくちゃかっこいいよ、ね、かっこいいよな、うん、でこれのさ一枚袖もあるよな一枚袖の方がもっと高いよな、うん、あれで確か10何万やったっけな20弱ぐらい 15? 全然覚えてない俺も全然覚えてない全然覚えてないわ 10万ちょいやったね15とかやったんかなでもあれ半年以上前じゃないですかもう結構前よな、なあだからまた値段はだって前のさ VCM のあそっか2回3回じゃなくて2回の時に買ったやん多分うんうんうん1年以上前か結構前よな うん多分前やったような気がするうんこういうコート俺はどっちかというともっとこうシンプルな感じのも探してるって感じかな例えばあそれこそバーバリーのステンカラーみたいなあれちょっとツイードでさ柄入っててみたいなうん、うんっていうよりはもうちょっとシンプルでスッとした感じのことをイメージしてるなとかあとブルックスのコーツとかも探してみたいんだなちゃんとなんかアメリカってコートそんなに評価されてないじゃん確かにあんま高いイメージはないよなないよなちょっと掘ってみたいなとも思ってたあどっかやってるとかあるんかないや分からへんちょっと知らんなコートを着る文化がないもんなうんなんかコート着たいなってふと思ったな大輝詳しいよなやっぱりコートは、うん、詳しいな詳しいよなめっちゃ詳しいめっちゃ詳しいなんかその縫製の仕方とかでなんか年代とかも分かるらしいから、うんうん、バーバリーとかも全然分かれへんよな全然分からへんブルックスのコートってどんなあれやろ前一回買ったよなあ買ったあの前ギャバみたいなやつも買ったくない買ったことあるっけうんなんか2個買ったことあんねん。1個は、あ、1つあるわ。そう。バーバリーの。バーバリーじゃあブルックスの。あるよな。ボタンがなくて置いてあるよな。そう。しかも結構いい値段したくない？うん。200ドルとかしたくない？うん。やったっけ？まあ、なんか高かったような気がする。なんかその辺をちょっと掘ってみたいなって、うん、思ってるな。コート。冬はコート。冬はコート。どこで出るんやろな分からへん全然分からへんちょっと気になるコートやってみようかなみたいなうんなんかまずは自分が買うところからやなあ確かにいいコートを何着か買って着てみたりしてそうじゃないと自分が何がいいのかっていうのが分からへんどんなのが好きとかいい好きなコートをお金を惜しまず買っていくとそうっていうのをしてみたいあじゃあシュートの、うん、今年気合入ったコートの買い物動画が上がるかもしれんか、うん、上がるかもしれへんなえ自分的にやったら逆に何歩ぐらいまであるやん何歩ぐらいいいコートがどんぐらいまであるんかが分からんしバーバリーとかやったら20万ぐらいとかって結構いいやつになってくるやんうんいやまあそんぐらいどんぐらいあまあじゃあ出して20万一応今のイメージではそんぐらいをイメージしてるなトップを狙いたいん結構うん、トップも知りたいな、ちゃんと。けど、これのさ、1枚数とかもうすでにさ、たぶん50万ぐらいすんちゃう？まあ、そこはその、ネームバリュー的に、まだアメリカやから買いやすいかなっていうのも踏まえて。アクアスキュータムとかってはイギリスか。イギリスか。うん、アメリカで他どこが作ってたのかな。あんま分からへんよな、コート見えへんから。うん、なんかパッて思いつくのブルックスぐらいじゃない、ほんまに。ああ確かにあとあれかあコートではないかウィリス&ガイガーとかもウィリス&ガイガーってあれはサファリジャケットかにイメージじゃない、うん、なんかその綺麗な格好トラットっぽい格好は高級サファリラインじゃないあれはうんよな、うん、
ウィルス&ガイガーって年代浅くても結構高いよな。結構高い。作りがいいんやって、やっぱり。あ、そうなんや。うん、あとかっこいいやつ多い。かっこいいやつ多いな、うん。年代浅くてもな。そうそうそう。こんな作りしてるんやとかな。ウィルス&ガイガー、大体かっこいいよな。なあ、大体かっこいいよな。一着も持ってないけど。うん。持ってる？いや、俺も持ってない。買ったことないような気がする、うん。うん、俺も買ったことない。あんまり出えへんかな。東ちゃう、やっぱり。ああ、けどあんまり見えひんくない？見えひんな。あったら多分欲しいなってなってるやん。うんうんうん。か、高くて買ってないか。うん。でも高いのはある気がする、向こうでも。ありそうじゃない。ああ。うん。コートって何が高いんやろな。分からへん。何がかっこいいんやろな。分からへんね、それも。結構無知よな。そう、未知すぎる領域やから面白そうやなと思って。あ、確かにな。けどやってるところはありそうじゃない、日本でも。うんうん、どっかな、コートが強い店。大阪のクッキークルーとかやってんのかな、ちょっと。ああ。名古屋のミツルとか。ああ、ありそう。ありそうなイメージはあるけど。わかるわかる。ちょっとトラッドな。トラッドってか、クラシック。そうそうそう。けど、綺麗めみたいなイメージがあるからな。ちなみに、レンがこの冬したいスタイル。俺まさかの質問やな。まさかの質問やった。分かりきってたやろ。俺自分はあんま何も考えてなかったから。あ、だから俺の。そう。だから俺の質問です。この冬のしたいスタイリングはみたいな書いてた前に、俺シュートの手つけて。そういう作戦やったやん。そう。あ、じゃあ逆に一生手放さないって思ってる服はある？ああ、俺？うん。俺しかないな。うん。なんやろ。なんやろ。あ。なんか、うん、一生手放さないっていうか、うん、自分の優先度的に一番手放したくないな、うん、あの頂点におるのはやっぱり、うん、もらった服やな。あ、それはめっちゃわかる。なんか値段とかレア度とか関係なしに、うんうんうん、もらった服、うん、誕生日とか、うんうんうん、プレゼントとかにもらった服が一番頂点かな、うんうん、あ、確かに。俺もその下に自分が頑張って買った欲しかった、それこそヒッコリの勝利とか、ブランデニムのプルオーバーとか、アーミのやつとか、あの辺が来るわけ。その下かな。けどそこら辺はなんか絶対手放したくないっていうのはあんまりないな。あ、確かに。でもそれはわかるわ。わかる。なんか手放したくないっていうか、それ以上に魅力的なもんがあったら、うん、手放してでもそっちを買っ、新しいのを買って、うんうん、自分の糧にしたいというか、うんうん、その服を知るために買い物に使いたい、うんうん、まあ、言ったら自分の成長の道具に使える。そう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 、うんうん、そのできる限り手放したくはないけど、うん、一生手放さへんかって言ったら、例えばアメリカ絶対この時期買い付け行きたいで、うん、売り上げもなくてやばかったら売ってもいいかなって思うよな、うん、思う。それでその分な、頑張って買い付けてな、うんうん、いいもん買えた方がな、いいなと思うな。だから買い付け資金とかなかったら売ろうかなって思うよな、うん、それで最初の頃結構ヴィンテージ売ったもんな。売ったな、めちゃくちゃ売ったな。マジむっちゃ売ったよな。な、だいぶなくなったもんな。俺合計で多分ショール3枚ぐらい売ってんもんな、私物の。売ったな。合計でショール3枚持ってたって思うのもおもろいけどな。確かにな。そんなある、あったんやって。けど、4枚持ってんか、結局。そうやな、今も1着あんもん。今も1着だけ残してるけど。うん。とか、結構売ったよな。結構売ってた。リバースとかもめちゃくちゃ売ってた。リバースとかも20着、30着ぐらいあったよな。あったな。全部売ったよな、ほぼ。全部売ったな。けどそこからまだ買ってるけどな。ええやつにこうどんどん、うん、最初1万とか売ったよな。売ってたな。染み込みのトリコとかもな、うん、めっちゃ安く売ってたよな。安かったね。あ、そうや、今度のラジオで話したいなと思ってたなってさ、うん、その昔これこの値段やったよなみたいな話をちょっと今度したいなと思って。確かになんか今禁句になってんもんな、ちょっと、うん、逆にこうめっちゃ発信していくからみたいな。あ、確かに面白そうじゃない。もうそもそもの根端に、うん、もう今とその前が値段違うの当たり前やからも言ってもいいぐらいになったらいいのにな、うんうん、なんか嫌味っぽく言われるのはめんどくさいけど、うんうんうん、なんか面白話しかのように話してもらえるのは面白いもんな、うん、今と前とか違うもんな。違う、全然違う。俺たちですら違うもんな、うん、
その俺たちの中でのそういう、ああ確かに、相場感の変化みたいなのが、なんかでかいやつあったかな。俺結構思い出に残ってんのがさ、うん、アーミーのカバーオールをさ、ああ、あれはめっちゃエイコンでさ、俺もめっちゃ思い出に残ってる。あれは2人で悩んだくない？そう、4万ぐらいやったっけ、うん、4万ぐらいで、しかもめっちゃでかいサイズ、うん、で色も5割ぐらいやったかな、うん、普通に残ってるぐらいで、サイズも42ぐらいあったかな、うん、そんぐらいあった。出えへんやん、うん、社会人1年目か大学卒業の年ぐらいやったよな、ぐらいやって、その時別にお金もなかった、うん、4万ぐらいの網の開きのカバーオールに、うん、悩んでたよな。悩んでた、バカバカしいバカバカしいバカバカしい。今だって6倍ぐらいついてんじゃん。20ぐらいかな、20濃かったら25ぐらいだと思う。ああ、15はするよな、あれ。15はするな、薄くてもな。薄くもなかったしな、うん、15ぐらいなイメージがあるかな。今普通にちょっと濃かったら20するよな。するな、あれ多分15とか、うん、サイズでかかったら15から20ぐらいか、うん、するんちゃう。うわ、5倍やねまあ値段言うても知らないけど、それこそけど出えへんしな、うん、そう、物として出えへんだよ な、あったら欲しいもんな、うん、シンプルにあれから開き探してたけど、シンプルにその出てないもんな、物が。なんか買える値段で出えへんよ、うん、他なんかあった？俺あれも覚えてんで、中崎町のさ、タウかどっか行った時に、あーそう見た、あれダブル X やったよな。ダブル X な、うん、あれも 10行ってたっけ。いや、あれ10万やった。10万ぴったりやったの、こいっこいのやつやんな。こいっこいの、うん、もう色残り9割ぐらいあった。あった、9.5 割ぐらいあったよな。あった、でサイズめっちゃ良かったな。サイズ良かったけど、うん、なんか2センチぐらいレングス長いっつって長い気にすんな、そんなあれめっちゃおもろかったな。めっちゃおもろかった、あんな。あれしかも結構ずっと残ってたよな。残ってた残ってた。まあ、でも行くたびさ、見てさ、吐いてさ、うんうん、うわぁ、若干長いなぁ、やっぱそうやなみたいな変わるわけないもんな若干長いとか、黙れのレベルやな、うん、あと、俺チャッピーで、うん、ピンク色のスカジャンを見てた。ガンドラやんな。ガンドラの、それもサイズ XL ぐらいあって、うん、超でかいやつで、それも2万ぐらいやったんちゃうかな、2万3万とかスカジャン気分じゃないし、つって気分になれ難しいよな。難しいわ、ほんま。あ、そうやな。こんなんばっかりや。なんで買えへんみたいなのめっちゃあるよな。ある。タイムマシン欲しいな。やばいよな。な。つまり、いいなと。けどさ、難しいよな、うん。欲しくないもんでもいいもんが安かった買っとけってことなんかな。もしかしたらその先にいずれ欲しくなる時が来るかもしれへんからな。うん、やっぱ無知やったやん、最初の方って。確かに。だから、これが本当にいいものなのかどうかの区別がついてなかったからさ。じゃあ欲しいものがあれば買えるんやって買っとった方がいいってことだよな。うん、多分買えたもんな、あの時も頑張れば。全然買えた、思えば。全然買えたな。うん、買えたのに買ってなくて後悔してるから。確かに、買えるんやったら買った方がいいなって思うな、今は。あれやらかしてるよな、マジで。マジやらかしてる。しくじり先生なあ、がっつりなあ。くじりから学んでほしいねそうやな、欲しいものがあれば買う。はい、ってことで次の話する、はい、次の話しようか。何やったっけ、質問コーナー。これで一旦終わりか。あれはコーラは、あ、コーラのパンツとジャケットどうやって合わせたらいいグリーンのやつよな。グリーン、ストライプのやつじゃん。グリーンストライプのやつ。グリーンストライプとベージュがあるんやったっけ、あれ。リーンのやつじゃん。あー、確かに。あれどうやって合わせたの。逆に派手やから何でも合いそうやけど。うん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 、それは思う。一回その血の吐いてるやつをこうコーラに変えてみたらいいんじゃん。ああ、案外しっくりくんかな。案外しっくりくるかもしれへん。シルエットもあれやし、ズドンのシルエットやし、みたいな感じで一回やってみたらどうでしょうかそうや、俺とシュート最近、うん、2泊3日で2人とも大阪に行っててんな、うん、あ、そう、大阪に行っててん。ちょうどタイミングも一緒やったな。そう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 、うん、10月30ぐらいか、30ぐらいから11月頭ぐらいまでな、行ってて。で、その旅の目的が、うんうん、2人とも一緒やったな。そう、一緒やってんな、目的が。っていうのが、その僕たちの知り合いにアメリカを中心に活動してる、まあ、アーティスト
ドーキーさんっていう方がいて、まあそのたまたま仲良くしてくれてる。ドーキーっていうアーティスト名でやってる人。そう日本の方なんやけどな、うんうん、でその人の日本初の個展が、そうアメリカとかで販売はしてたんやけど、うん、日本初の個展で、うん、それに行きたかったんや。そう行きたかったんな。でそれがちょうど10月末に5日ぐらいやってたんかな。5日ぐらいか、うんうん、中崎町のフットコーヒーさんでやってて、うんうんうん、でそこに行ってきてんな。そうそれが目的だし。そうで俺もシュートも1枚ずつ絵を買わせてもらって、うん、この後ろ今回飾らせてもらってるのが、うん、俺が買ったやつやな。そうかわいいよな、めっちゃな。うん、そもそもこの映画ドーキーさん自身がその自分の好きなアンティークとかと合わしたいみたいな、うんうんうん、けどそのアメリカの古い絵とかいろいろ見ててもなかなかしっくりくるもんがなかったからっつって自分で描き始めた。そうっていうのを教えてもらった。そうんでさ、なんか、うん、俺何かアートに対していい値段を払ったことが今までそんななかったんだ、うん、俺もない初めてやった。なんか絵を買うとかってさ、うん、まあアメリカでなんか雰囲気良くてなんかちょっと部屋飾りたいなし買えるぐらいみたい、まあ、って50、100ドル以内やったらまあ買えるもんな、まあ、1万円ぐらいやったら買えようかなってやってたけど、うん、結構いい値段を払ってアートを買ったのが初めてで、うん、なんか行く前の晩ぐらいちょっといろいろ考えてて、うん、まあ値段もわからんかったし、うん、でなんかアートって、うん、なんかその人の生きてきたいろいろ刺激とかあるやん、生きてきたら、うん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 、アメリカ行ったりとかさ、うん、まあいろんな刺激、その人の前言ったら40歳の人やったら40年間生きてきた集大成がその一瞬に集まってる、うん、いやだからその40年間を、うん、のなんてやろいろんな感情とかが乗ってると俺は思うねん、うん、けどこの絵を見てたら分かるくない、うん、なんか買い付けの時とかも結構一緒に寄ってもらったりとかさ、うん、ご飯食べたりして、うん、買い付けたもんとかさ、うん、話したりするやん、うん、この絵からなんか俺は感じてんな。確かに。それがその高くても、うん、それを値段でお金で買えるっていうのが安いんかなって俺は思って買ってんだ、うんうんうん、なんか最近思ってたんやけど自分がいいなと思うやん、うん、思うことってあるやん、うん、けど自分じゃでけへん、うん、けどいいなみたいな、うん、自分には分からん、書かれへんとか、うんうんうん、書かれへんけどいいなみたいな、うん、やってんな。あーなるほどな。ちょっと才能を買ったみたいな。なんかその才能とかを値段で買えるっていうのって安いんかな、うんうん、確かに自分に技術を値段で買うとかさ、うんうん、マッサージとかもそうやん。そうやんな。技術をお金で買うって感じやん、うん、その人の前行ったら40歳のおばちゃんがしてくれない40歳培ったマッサージ技術を3000円、5000円で買えるんやったら安いな。そう思ったら安いなと思って買ったの、うん、俺は、うん、何か欲しかったって感じの、うん、2択やってんな、これか。あ、もう一つのやつか。もう一つ欲しいやつあって俺ももう一つのやついいなって思ってたけどそれが被ってたんか。うん、もう俺が行った時にももうすでに売れてた。俺も行ったらソールドになってて、うん、でこれかインスタで見させてもらってて、うん、これかもう一つのやつやかなと思ってたらこっち残ってたからこっちにした、うん、俺もなんか2個で迷ってて1個このパターンじゃない柄やって、うん、ちょっと革みたいな柄のなんか聞いたかもしれない。あんまとそこのボックス型のやつで悩んでたんやけど、うん、やっぱなんかそのドーキーさんのイメージ的にこっちの柄のイメージがあったから、うん、確かにな。そうなんか初めてやしっていうので、うん、なんかこっちのその人を象徴するような作品が欲しかったみたいな。そうまさにそれ。わかるわ。うん。めっちゃこれ言ってたから、うん、そのラジオとして聞いてる人どんな絵かめっちゃ気になるんちゃう。確かにな。なこれはちょっと画面でも見てほしいですね。なんかドーキーさんのインスタも貼っとくんで、うん、なんか絵とかアートとか興味ある人いたら、うん、お願いします。見てください。アンティーク興味ある人とかいるな。されると思うから見てほしいな、うん、なんかこれってもうジャンル問わんよな。問わん、ほんまに。逆に服とかアンティーク全く興味ない人でもさ、うん、欲しい人は絶対おりそうじゃない。うんうんうん、おりそう。
なんか誰でも刺さる人は刺さるって感じるな、うん、素敵な絵を買わせてもらいました。いいな。てかいいです、ね、ん大阪どうやった。大阪、うん、どうやった。おー、俺は大阪っていうよりは、うん、この個展だけ大阪で行って、うん、俺とシュートの間でもどんな旅をしたか話すの初めてじゃん。初めてやな、うん、俺は京都をメインに行ってて、うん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 、そうそうそう、久しぶりに関西もしばらく帰ってないし、うんうん、で京都メインで旅してて、あ、タバコ入ってない。 あった、待って、あった、あ、いいよ。まあ何したって言ったら、あ、すげえ面白かったのは、その京都のエースホテルっていうところ、あ、言ってたな、うん、が結構ロサンゼルスとかアメリカのホテルやったかな、めっちゃ最近のラグジュアリーホテルみたいな、うんうんうん、それこそアートとかにも関心が強いホテルで、だからそこ、あ、じゃあホテル内にアートとか結構置いてあるん。アートが置いてあったりとか、おほんまに面白いね。そう、中に入ってるお店とかも、うん、すごい面白かったりとか、ホテルのグッズとか部屋自体もなんていうか、古い新風館っていうところと併設されてるんやけど、うんうんうん、の京都に残ってる古い建物を改装してホテルにしてるみたいな。へー、ところ。そこは泊まってなくて、俺は泊まってなかったんかそこには泊まってない1泊4万とか、高い部屋やったら10万ぐらいするから。あ、泊まってたわけじゃない泊まってたわけじゃない、行ったっていう遊びに行ったっていうご飯食べに行って、うん、泊まってなかったよ。あ、泊まってない。泊まったのは別のリノベーションされたリノベーションされたホテルには泊まりたかったよ、うんうん、いや、そういう気分やった、ね、そういう気分やった。そう、なんかこうホテル内でいろいろ体験したいな、うんうん、普通のビジホじゃなくてそういうホテル泊まってみたくて、うん、けどやっぱエースホテル泊まってみたいなって思ったな。あ、ぐらいかっこよかったんや。うん、なんていうやろ、ホテルなんやけどその宿泊だけじゃなくて、うん、宿泊体験となんかちょっと憧れの生活スタイルみたいなのを提案してるみたいな感じのホテルやね。へえ。言葉にするとなんかホテルの中にレコードプレイヤーがあって、うん、でレコードがこうちょっと並んでるみたいな、うんうんうん、でプラスホテルのフロントにレコードが売ってあんねんか、うんうん、だからなんかそこでジャケ買いでもいいし、うん、なんか知ってるアーティストのやつとかこうやって選んでもいいしみたいな感じで、そこでレコード探して部屋のレコードでもかけれますよみたいな、レコードのある生活どうですかみたいな。あ、非日常を味わせてくれるのか。けどちょっと背伸びしたら自分らの生活にも落とし込めるスタイルみたいな。そういうことね。なんかそういうのを教えてくれてるんかなみたいな。前言ったらテーブルにアンティーク使うとか。そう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 。なんかそういうスタイルを提案されてるような気がして、うん、泊まってみたいなって思ったな。うん、今度ご飯食べに行った。そう、ご飯。ご飯はどうやったの？ご飯はご飯っていうかアフタヌーンティーっていうのに初めて行ってみてんか。アフタヌーンティーってご飯食った後に。本来は多分そうなんやけど、うん、なんかゆっくりおしゃべりしながら紅茶と茶菓子を楽しむみたいな。へえ、うんうん。けどなんかもういろいろ行きたかったから、うん、昼飯それにしようっつってお昼にアフタヌーンティー行ってきたんか。斬新やな、うん、なんかそのアフタヌーンティーも、アフタヌーンティーってイギリスの文化やから、うん、基本的にはスコーンとか、うん、マカロンみたいなやつとかに紅茶っていう感じなんやけど、うん、そこは京都のホテルやから、うん、京都流にアレンジされてて、あ、京都の和菓子とか、そうそうそう、抹茶とか、そう、抹茶とか、うん、なんか小豆の上にスコーンとかが乗って出てくるの、うん、へーみたいな感じで。あ、じゃあエースホテルと京都のコラボレーション、コラボレーションみたいな。で、その出てくるお茶とかも紅茶もあるけど、その日本のお茶とか、うん、なんか高知の何々茶みたいな、お、京都の何茶みたいな、美味しかった。うまい、わかるんや。美味しかったな、すごい美味しかった。え、昼飯で行ったんやったら他は何か食えへんかった？その後にマクドでポテト食ってやっぱアフタヌーンティーやったら足りへんかった。全然足りへんかった。マクド行こうってなった。マクド行こうって時間もないし、マクド行こうって。あ、もうなんかすぐ近くにあるし、旅行行ってマクド行くのおもろいな。けどポテトうまいから。確かに、揚げたてにした。揚げたてにしたよ、うん、ポテトは裏切らへんからマクド行ったな、うん、で リノベーションホテルはどうやった？リノベーションホテルも面白かった。よかったんや。よかった。一泊いくらぐらいの？そこは安くて1泊15,000円とかやったんや。1人？
2人で。あ、安いな。そうね、めっちゃ安いね。ちょっとその京都の市場からちょっと離れてるんやけど、二条城とかの近くかな。でそこのホテルも、うん、シルクスクリーン工場、うんうん、あの T シャツのプリントの、うんうん、の工場後のビルを改装してホテルにしてる。だから俺が泊まった部屋の扉とかも社長室って書いてあったりさ。あ、そういうのもちょっと残しつつって感じ。そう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 。で中の家具とかはあの東京のパシフィックファニチャーサービスの家具、うんうん、提供してるんかな。いや提供かどうかは分からへんけど、けど全部それを使ってるって。へえ。こだわってリノベーションして、うん、部屋とかもかっこよくて。かっこいいよ、うん、そこは結構よかった。よかったな。そのしかも上にサウナがついてて、貸し切りの。タトゥー入れるん？貸し切りやからいけるね。あ、そうなんや。そう、OK やね。タトゥー OK って書いてあった。その部屋のビルの屋上が露天風呂と水風呂とサウナがついてて。へえ。それはあれ？なんていうやろ、泊まってる人しか使われへんみたいな。いや、普通に泊まってなくても使えるらしい。へえ。けど一元さんお断りって言ってた。あ、京都らしく。京都のスタイルにのっとって、宿泊したとか誰かと一緒に行ったで一回行ってれば予約できるみたいな。普通に。あ、予約制な。うん。あ、時間制な。時間制。2時間。じゃあ2時間。お金はいらん。お金いるよ。あ、いるやん。お金いるよ、もちろん。何でもお金は取られるんや。5000円ぐらいやって、ちょっといいサウナやった。おー、5000円っていい値段やな。いい値段。何時間？2時間弱ぐらいかな。1時間半とかやったかな。1時間半5000円。いい、高いんやな、サウナって。サウナ結構高い。でも京都の周りの貸し切りサウナも同じぐらいの値段やったから。あ、確かに。それやったら動かんでいいし、手間あるな。うん、めっちゃいいサウナやった。マジで。うん、もうこれサウナ好きな人しか分からんかもしれんけど、うん、サウナ室の中めっちゃ高温で、うん、めっちゃ熱くなんねんか、うん、でプラス水風呂が、だいたい普通のお風呂って16から17度ぐらいの水風呂が多いんやけど、うん、そこの水風呂は12度ぐらい。めっちゃ冷たいんや。めっちゃ冷たいね。そのやっぱさ、温度差があればあるほどいい、うん、なんかそれはあんまり信じてなかったんやけど、うん、今回むっちゃ温めてキンキンの水風呂入って、うん、もうキンキンになって外出たら、うん、バッカ決まった。マジで。やばかった。やばかった。もう俺もずっとこうって動けへんかった。やばいんや。やばい、ほんまにやばかった。ちょっとでも体力残ってないとしんどいかなってなっちゃうけど、そのむちゃくちゃ気持ちよくなりたいなって人にはおすすめ。日本やったら温度差何度までってなりそうじゃない？ないですか。死者とか出たらさ、痙攣を起こして搬送されたとかなったら、あそこの温度差は100度あったんで危険ですね、あれはみたいな。なりそうやな。でそこから規制かかって、うん、ほんで例えば差がさ100度になった時、うん、100度が規制ってなった時にさ、うん、闇営業110度にするやろ。闇サウナ。この闇サウナめっちゃ整うらしい。イタチごっこ始まってるやん。イタチごっこ始まる。あるかもしれへんな、うん、日本で。レンはどうやったの？俺は大阪にいてたん。ずっと大阪におったな。多分。いや、おった。大阪から多分出てないんちゃうかな。あ、俺は謎になんか電車乗りたくないみたいな、うん、モード入ってて、うん、電車乗りたくないもん。新大阪に新幹線行ったら着くやん、うん、でなんか謎に行きの電車調べて、ホテルも、うん、全然取ってなくて、うんうんうん、で取ったら大阪城の隣やって、うん、なんか分からんけど電車乗りたくなくて、うん、新大阪から大阪城まで前さ、あの、うん、登録したチャリのアプリで、あれな、バイクシェアみたいな、バイクシェアで借りて、うん、新大阪から大阪城まで、うん、まず一発目チャリで行った。ハードやないきなり。荷物持って、うん、しかも2人で行ってないけど、うん、俺が荷物全部持ってたんや、うん、荷物全部パンパンに入れて、うん、俺が荷物を持って3、40分チャリ、結構な距離やな。3、40分チャリ乗ったな。電動自転車といえどから始まった旅やった。おお、なかなかのスタートですね。そっから何したやろ。やったこととしては、あ、そうや、熊本とかってあんまイタリアンとかないやん。さっきも調べてたけどなかったやん。ないな。イタリアン食べたいなってなって、うん、イタリアンバルみたいなとこ行った。あ、大学のどこか時からずっと行ってた、天満、うんうんうん、天満のアネロっていう、うん、ああ聞いたことある。
がむっちゃ好きで、うん、久しぶりに大阪行ったから、うん、時間あるし行こうと思ってそこに行った。へえ、美味しかった。熊本でできひんことをやってた。そう、熊本でできへんことしようと思って。確かに意外となそういうの都会にしかなかったりする。ないよな、ホテルのランチとかもそうですし。そうそう。ちょっと待って、2日目より何食ったか忘れてた俺食べたもの全部覚えてる。マジ2日目より何食ったよ。最終日、うん、最終日は、うん、フレンチ。めちゃくちゃ行ってんな最終日はなんか贅沢食レポ、フレンチ食べたいって言い出して、うん、フレンチに行った。フレンチ行ってドニー行って帰った。ああ最終日に行ったんや。ドニー、あ、ドニー、ドニーに行ったんか。フレンチ食ってドニー行って、うん、俺メガネ欲しくてメガネを見に行った。ああずっと欲しいって言ってるな。この前も見に行ったもんな、メガネ。そう、ずっと気に入ってた。うん、昔ミツルで買ったさ、あの、うん、あ、アメリカンオプティカルのアメリカン AO のクリアフレームあったよ、うん、あれめっちゃ気に入ってて。あれ気に入ってたな。でそれはアメリカでなくしたから、うん、ってやってからずっとメガネ欲しいって言ってたんやけど、うんうんうん、まだ買ってない2軒行ったそうやな、うん、いや、あ、大阪で、大阪に2軒行った。結構行ってんな。そう、おオブジェっていうとこと、うん、前そのお客さんのカフェ行った時の、うん、あそこか、隣にあったエイコンとかの近くのとこか。そうそうそう、のメガネ屋さん行って。難しいな、メガネって。なんか見れば見るほど分からんくなってきて、うん、しかもさ、サングラスにするかメガネにするかでも迷うくない。じゃなんか欲しい、この辺になんか欲しいなちょっと寂しい、ね、そう、ちょっとなんか欲しいなみたいなヒゲ生えへんしな確かにヒゲも欲しいしな、うん、顔ちょっと物足りひんよな。そう、ほんでメガネに至ったんや。そう、メガネ欲しいな。ちなみに今の狙い的なのはできてきたん？え、めっちゃ難しいよな。難しいよな。ハクさんとか欲しいなと思って。あー、テンアイバーめっちゃいいなと思ってたんやけど、うん、テンアイバーも欲しいし、メガネなんか集めてみようか。うんうんうん、なんか買ってみようか。ハクさん欲しいなと思って出てんな。ハクさんってあれだったっけ、ジョン・レノン。そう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 。ルノアとかもいいよな。あ、ルノアもいいな、かっこいいよな。ルノアもいいし、うん、さ、ハクさんのメガネをあんまかけたことない、うん、あ、取り扱ってるとこあんまないなと思って探してみたんや、うん、九州もある。そしたら、うん、なかったん。あ、そうなんや。多分なくて、へ、東京と大阪。あ、そんな少ないんや、ハクさんって、うん、へ、うわ、大阪行ったのにと思って帰ってきてから知ったんや。そう、惜しいことした、ね、しかも茶屋町とかにあって結構行きやすいとこや、天満からも近かったやんみたいな。行けたやん全然みたいな。やらかしちゃーと思って。まだ帰ってへんよな。確かにメガネ欲しいよな。なんかいいな、メガネもな、いい値段するしな、うん、こうな悩むよな。前アメリカで買ったメガネもさ、あれよかったな、結局全部売っちゃって、うん、50年代のそうセルフレームのやつで、クリアのグレーで、うん、サイズも46-22とか44-22。めっちゃいいサイズやったよなあれ。売っちゃよかったのに全部売っちゃって、うん、しかも2万ぐらい売ったよな。売ったな。1キュッパとかか、うん、かけたかったな。ってな感じかな。うん、だいぶ話したよな。だいぶ話したな。あ、俺めっちゃメガネつながりで今パッて思ったんやけどさ、うん、あのメガネ1個さ、せいやが買ってくれたやん、うん、あの名古屋でバウトっていうショップ、うん、ユーロのショップをしてたせいやっていうやつが名古屋から今東京に住んでるのかな、うん、いるんやけど、それそのせいやが今週末か、確か11月11日東京の浅草か、 あビル借りたって言ってたもんな。そうそう、オープンやんな。オープンが確か今週末だった気がする。ああ、を紹介したかったな。そうそうそう、こうメガネ買ってくれたなと思って。ああ、確かに確かに。すごい、大輝もなんか手伝いに行くみたいな、うん、手伝いに行くっつったな、うん、さっきのコートの大輝。浅草か、浅草って言ってた気がぐらい、や、下町やったよな、うんうん、オープンだそうです。だそうです。ぜひ皆様おめでとうございます。おめでとうございます。遊びに行こう、また。俺もな。じゃあ今回のラジオは以上ということで、はい、以上ということで、あの、また皆さん、質問コーナーは引き続きずっと固定でやっていくんで、何かあればコメントお願いします。お願いします。じゃあ以上で、以上で終わります。終わります。皆さん良い週末を。ありがとうございました。ありがとうございました。
結構話したんじゃん。1時間ぐらい、1時間もやってない。